それでは始めていきます。都市部の半浦真央と申します。今回は第2回の動画撮影です。簡単にプロフィールを説明させていただきます。20代、30代栄養士、調理師として働いておりまして、39歳からお掃除本部ですね、ハウスクリーニングの仕事で一般家庭を中心に活動しております。で少しずつ旅をしていくうちに旅の面白さに目覚めた一人旅について今回は語りたいと思います。題しておすすめ一人旅3選郷土料理を発掘せよ、サブタイトルつけてみました。第1弾がですね、金沢、輪島、珠洲、七尾、そこに泊まった、北陸のと一人旅4泊5日ですね。バスもあるけど、やっぱり金沢から一周して能登半島をレンタカーで回るのが良いということですので、レンタカーに乗る前、金沢の夜を楽しむんだったら、もう地ビールの美味しいお店があります。そこはオリエンタルブルーイングといって、金沢だけで展開しているビール醸造会社があるんです。そういうところを行ったり、で夜の居酒屋に行って、地元の人にですね、能登半島の美味しい店をもうちゃっかり聞いて、リサーチして、で金沢で3日泊まって、次に輪島に向けて出発するわけですね。輪島もですね、行ってみて分かったんですけれども、フグが美味しいんですよ。名物。もう冬はフグだと。他にもですね、ブリとか、白子、ただの白子とか、美味しいものがいくつもあります。そういうふうに旅をしてあまり、リサーチし尽くせないうまいものが実は発見できるっていうのがもうこの上ない楽しみということがありますね。で次に行ったのは珠洲なんですね。珠洲の方は自治ですよね。珠洲市陶芸センター、珠洲市がやっている陶芸体験ができるところがあります。これはもう前日にですね、予約して器を作って数ヶ月後に送ってもらっております。最後、七尾という駅なんですね。ちょっと離れたところに市場があるんですけども、七尾よりも、少し左側の和倉温泉とかもあって、そっちが盛り上がってるかなという。私の泊まった七尾のホテルの近く、車を止めてね、もちろん飲みに行くので、ちょっと美味しいところはその日はうまく見つからず、ちょっと残念だったんですけど、そこで泊まって金沢に来て、また金沢九谷焼のいい店を見つけてちょっと買ってみたいですね。それで、帰ってきました。それが金沢、能登半島一人旅4泊5日ということですね。第2弾が岩手内陸一人旅5泊6日です。電車とレンタカーの組み合わせで、行っております。泊まったのが、八幡平、盛岡、一関、北上、花巻。内陸、何がいろいろ美味しかったかなっていうのはですね、お肉がもうみんなうまいですね。実は名物だっていうのが遠野物語で有名なところがあります。そこにジンギスカンで有名なアンベっていうお店もありまして、そこのジンギスカンを食べながら岩手の地ビールちゃんとあるんですよ。これが抜群に合うわけですよね。そういうのを見つけて一人旅で食べてくるっていう。これをね、地元でこんな名物があるんだって見つけた時に楽しさって言ったらないですね。花巻温泉、花巻のあたりは本当に温泉がいくつもあるので、そこでちょっと温泉旅館も泊まっていったりして、最後は盛岡ですね。焼肉が一番盛り上がっているということで、そこで食べて締めて帰ってきました。でどうやってそこで泊まるのか、東京で全部宿泊予約の電話入れるわけ、ネット予約とかするわけではないんですよ。決めておくのは最初の宿ぐらいですね。完璧に、作り込まない旅なんですね。で楽しいのは酒もあるじゃないですか。地方行くと美味しいビール醸造会社とか日本酒の酒造会社を探せば出てくるので、そこを組み合わせて、旅のルートの一つに入れていくっていうのが楽しみの一つでもありますね。
ますのが三重和歌山の一人旅6泊7日です。鳥羽、熊、新宮、串本、田辺、新宮、ここで6日です。一生はですね、日本人として伊勢神宮にはお参りしてきたい。2年ぶりぐらいですかね、伊勢神宮に行って、二見沖玉神社へ行って、夫婦岩を拝んで、下宮内宮伊勢津川で清め、ちょっと正式なルートをたどったりして、伊勢神宮をお参りしております。鳥羽もお魚美味しい居酒屋ちょっと見つけまして、ここはやっぱりね、ブリが美味しかったんですよ。三重から次の日が和歌山に飛んできます。熊野市駅とかもあります。和歌山は本当に熊野古道が張り巡らされているので、いろいろこう見て回るのが目白押しになります。新宮というのはさんま寿司が有名なジョック寿司というところがあります。さんま寿司って言っても普通に思い浮かべる脂の乗ったサンマではないんですよね。和歌山で取れるサンマ痩せ細ってそのまま食べるのがちょっと美味しくないサンマなんです。中上健二というのが新宮の生まれで、ちょっとそのエッセイで書いていたさんま寿司というものをちょっとどうしても食べたかったっていうのも旅のねきっかけの一つとしてあります。その後はですね、勝浦に行って、勝浦といえばもうマグロです。マグロの漁港があります。その後、少しずつ和歌山の海岸沿いを、南に下っていくわけなんですね。太地町といえば、太地、そのクジラが有名なところですよね。クジラの博物館があるので、クジラの生態をしっかり勉強したり、クジラが芸をしてくれているので、イルカもショーもするんですが、クジラもショーできるんですよ。かなり大きな体で取り上がったりする。ちょっと一回楽しめました。その後が串本に泊まったんですけど、ここはとんがっている、岩が結構かなり長い、海岸沿いにいくつも連なっているあと、白浜の方に行きまして、南方熊楠記念館、それから白浜バーリーという和歌山県の白浜にあるこの地ビール醸造所も借りたレストランもあります。世界遺産の温泉である先の湯というところがあって、温泉も絶対旅の楽しみですよね。下がゴツゴツした岩で、ほんと大量につながっている。以上で、3選ですね。観光で行こうっていうところではないところにあえて一人旅で出かける。旅をするにあたって何がポイントかな、旅ここに行きたいなっていうのはあまり観光地前としていないところですよね。何もないところにただ行くのが好きなんじゃないので、地方のビール醸造所を日本酒酒造会社とか気軽に一人でフラッと行ける居酒屋に行って、カウンターで知り合ったお客さんに地元の本当に美味しい名物をちょっとねほれほれ聞いたりリサーチするのがね楽しいですね。ちょっとね参考になれば嬉しいかなっていうところで、いろいろ旅をちょっと進めさせていただきましたので、時間を作って、旅をしてみると本当に新たな発見が絶対あると思います。その地方に行ったら忘れられない体験がね、いろいろしたり、遊びながら学ぶっていうのもあります。今回は以上になります。また次回の YouTube 動画でお会いしましょう。